酢を使うなら相棒はタンパク質。続きも見るなら、チャンネル登録してね。焼き魚や刺身さらに、サラダチキン豆腐に酢をちょい足しすると、味が締まって満足が上がる。落とし穴は、マヨや甘いタレでカロリーもりもり。さらに主食も増えること。正解は酢にプラス、胡椒や薬味でシンプルに。主食は手のひら1枚分だけ。このルールで、外食の翌日の立て直しにも使える。具を増やすと満腹じゃなく、調整しやすさが上がる。保存してる。買う前に見返してる。明日も20時に更新中。明日も見てね。